どうも皆さんこんにちは。今回はワンパンマンの戦慄の竜巻について取り上げたいと思います。竜巻は原作101話で幼少の頃から竜巻と呼ばれており、本名が竜巻です。ヒーロー大全によると教会がその能力に敬意を表し戦慄という異名を加えています。まずは竜巻の過去から見ていきましょう。原作101話、竜巻は7歳の時、養父母に金を渡してある、連れて行けと研究施設に連れて行かれて、人類の発展という目的のために超能力の研究に利用されていました。3年後外に出たいと伝えると、我慢しなさいと言われたため超能力が使えなくなったふりをします。しかし用なしとなって外に出られるということはなく、それどころか独房に閉じ込められてしまいます。これが18年前の10歳の時のことです。そして隣のヤングジャンプ第181話、合成銃のサンプルが暴走し置いていかれたところをブラストに助けられます。ブラストの力を抑えていれば出られると思ったのかなに対する、もういいの、出ても出なくても私のことが必要な人なんていないもの、私パパとママに売られたのはとても悲しいです。ブラストは君を必要とする人はいるよと返し、妹吹雪のことを指して家族を守ってあげなさいと言います。こういう過去があって竜巻は吹雪のことを常に過保護に見守っているんですね。またこの時ブラストから、いざという時に誰かが助けてくれると思ってはいけないと力を持つ者の心得も教えられています。この教えがあったので竜巻はいつも一人で戦い、どんなに苦しい時でも助けを求めないんですね。吹雪はそういう竜巻の様子を、ブラスト、あなたはお姉ちゃんの命を救ったかもしれない、でも心には呪いをかけていると嘆いています。また竜巻が自分以外のヒーローたちにも助けを求めることを良しとしないのもブラストの教えからですね。その後原作106話の通り、竜巻はブラストの影響でプロヒーローになります。原作99話、物を投げられていじめられている吹雪、さらに少年デブトンがボディープレスをするとデブトンは遥か彼方に飛ばされ見えなくなります。竜巻の超能力です。そして学校に逃げた他の者たちもこの有様です。竜巻は吹雪をいじめる者たちに容赦しません。12巻65撃目、吹雪が怪人ド S の攻撃を食らい、私がダメージを負ったことを察知されたというと、竜巻が現れ吹雪を助けています。竜巻は隣のヤングジャンプ167まで、今の力、吹雪がここに来てると言っているように、離れた場所にいる吹雪を感知できます。なお感知できるのは何か手がかりがあるものです。165話ではギョロギョロ人形から漏れた粘波によりサイコスを見つけており、173話では童貞から支給された端末により位置を特定してバリアを使っています。逆に怪人協会に捕らえられたワガンマやタレオのように手がかりのないものは見つけることができないようです。3巻番外編、災害レベル鬼扇風機に吹雪がやられたことを感知し現れ助けています。この時意識のあった B 級ヒーローメガネに、情けないわね、弱い上に根性もなし、ヒーローをやめればと言葉でメガネのメガネを割っています。メガネに対する厳しい言葉も仕方がないですね。竜巻にとって最も大切な家族の吹雪が意識を失って危機的状況だったというのに、まだ戦えるメガネが敵と戦わずにいたからです。20巻96撃目、妹もエスパーだそうだな、貴様ら姉妹の目玉をくり抜いて面白い合成実験ができそうだという怪人協会のジャガンに、よく喋るゴミ袋、いいわ、ちょっと教えてあげましょう、私たちに手を出すとどうなるかと怒り爆発。比喩した通りジャガンをゴミ袋のようにしてしまい、さらに跡形もなくしてしまいます。吹雪に危害を加えることを口にする者は決して許しません。19巻92撃目、怪人境界線では吹雪がこれに関わることすらセキンガルに許可しません。それでも吹雪は怪人境界アジトに突入しており、隣にヤングジャンプ177は、竜巻はサイコスに劣勢になっていても吹雪の安全を確保するまでは吹雪のために力を使っていました。吹雪を助け出した後はようやくこっちに専念できるわねと言ってサイコスを圧倒します。妹もすぐに送ってやると言っていたサイコスに、妹をどうするってと返してサイコスに化け物と言わしめるほどの本気を見せることになります。竜巻はどんなに苦しい戦いにおいても吹雪のことを最優先に考えています。そして吹雪を傷つける者を決して許しません。ブラストに
家族を守るよう言われた竜巻は常に吹雪を守っているんですね。6巻32駅目ではボロスの宇宙盗賊団を相手に私が一人で片付けるわよと言い、17巻86駅目では怪人協会に対しても私がさーっと言ってパパッとまとめて片付けてくるわよと、どんな強大な相手でも一人で倒そうと考えます。そしてそういう時に手を貸そうとすると、聞こえなかったの？いいって言ってるでしょ。ちょっと何やってんのよ、邪魔だからどっか行ってて、余計な手出しすんじゃないわよ、また壁にめり込まされたいの？などと言われてしまいます。ブラストのいざという時に誰かが助けてくれると思ってはいけないという教えを守り、誰の助けも借りずに一人で敵を倒そうとしているんですね。そして逆に誰かの助けを必要としてしまうヒーローに対しては、ヒーローをやめればもう一回 C 級から出直したらどうかしら、こういうのは味方じゃなくて足手まといっていうのよ、自分で何とかできないなら今すぐ帰ってくれる、邪魔なだけよと厳しいことを言います。これもきっとブラストの言葉を大事にしているがゆえに、他のヒーローたちについても誰かに助けてもらうようではいけないと考えているんですね。非常に強い竜巻はその言葉も強すぎるため時に無視されてしまいます。6巻30駅目 S 級の緊急集会についてきた埼玉に、ちょっと誰よ、 B 級の雑魚なんて連れてきたの、私たちに対して失礼だとか思わないの、呼ばれても普通来るかしら、どういう神経してんの、 S 級とお近づきになりたいとか再考えてここに来たんでしょ、不愉快、消えて、こんなに言われたら普通の B 級ならもう帰ります。しかし埼玉は無視します。そして竜巻の無視する気、ちょっと、20巻95駅目怪人協会アジトに突入すると主張する甘いマスクに、はっきり言わなきゃわかんないの、あんたのレベルじゃこの戦いについてこれないのよ、戦力外なの。これを無視する甘いマスクに、ちょっと何無視してんのよ。しかし甘いマスクの無視はさらに続き、聞こえないふりする気、戦闘前に香水なんてつけてんじゃないわよ、なんなの、文句があるならもう戦わなくていいから一人で歌でも歌ってなさいよ、っていうかあんたこそなんでアイドルと兼業なの、変なの、イケメン仮面っていうほどイケメンじゃないからね、あんた、すべて無視されます。95駅目では妹の吹雪も怪人協会アジト突入についての、行くなら全員の方がいい、この新吹雪組のメンバー全員でね、という発言の後、そこ無視してんじゃないわよと無視されています。二人が姉妹であることを感じさせます。28歳の大人の女性である竜巻はヒーロー大全にあるように子供扱いされるのが嫌いです。7巻37劇目埼玉を罵る竜巻にジェノスが、おいクソガキ黙って失せろ、ぶちのめすぞと言うと、ジェノス許せない、ガキだなんて、私はあんたより年上よと竜巻、竜巻を子供扱いするのは非常に危険です。10巻番外編で妹吹雪を竜巻ちゃんのお姉さんだったっけと言ったり、10歳なのに28歳の竜巻を竜巻ちゃんと呼んでいる童貞も少し注意が必要です。フラッシュはいつかジェノスの二の舞を演じるかもしれません。20巻95駅目、その程度のことは少し考えればわかるはずだが、まさか超能力の使いすぎで身長だけじゃなくおつむの方まで成長がストップと、フラッシュ童貞が止めてくれてよかったです。竜巻は10巻番外編で背伸びる牛乳を飲んでいます。28歳で成長期はとっくに終わっているのに、竜巻に身長のことを言ってはいけません。他のヒーローたちはあまり認めない竜巻にも認めているヒーローがいます。自分に影響を与えたトップヒーローブラストはもちろんですが、ブラスト以外にもキングを高く評価しています。20巻95駅目、召集に遅れたキング、本当は Z 市の埼玉の家で鍋をしていて吹き飛ばされて一晩中気を失っていたのですが、協会職員が一晩中 Z 市拠点周辺にて単独戦っておられたのですというと、全員が驚嘆。甘いマスク、フラッシュ、アトミック侍、そしてやるじゃない。隣のヤングジャンプ171話、竜巻は怪人協会に捕らえられた少年タレオの位置が分からず、過去の自分に重ね合わせながら、誰でもいいからさっさと救出しなさいよ、だらしないわねと思っています。しばらくしてこちらキング、一般の子供を保護したので地上へ向かっているとキングからの連絡を受けると、さすがだわキング。さらに176話では少年タレオと一緒に敵地から走って逃げているキングを見つけると、
敵との相性を考えて戦場を私に預けてくれたってわけね。いい判断だわ、と最高の解釈。このようにボロスとの戦いの頃はそうでもなかったのですが、最近はキングを非常に信頼しているようです。キングは地上最強の男ですからね。さらにキングほどではありませんが、ジェノスのことも最近少し褒めています。177話でサイコスとの戦闘中、仲間救出の余裕を作ったジェノスに、よくやったわ鬼サイボーグ。しばらくジェノスも壁にめり込まされることはなさそうですね。竜巻は13巻68撃目ドドメダコ、21巻97撃目ジャガンなど、ある程度強い相手でも容易に倒してしまい、なかなかその強さは推測できませんでした。しかし隣のヤングジャンプ177話でついにその本気を見ることができます。170話、災害レベルリオのサイコス単体では竜巻の相手にならず、サイコスが同じく災害レベルリオのオロチと結合し、さらに神のごとき何かから力を得て、ようやく竜巻と戦えるようになります。そのサイコスオロチも最初竜巻をしているように見えますが、実際は竜巻が吹雪のことを気にして戦いに集中できていないだけでした。吹雪救出後に竜巻が戦いに集中して本気を出すと、神のごとき何かの力も得ているサイコスオロチですら指一本動かない状態になり、まだ本気じゃなかったっていうのか、この化け物と驚愕し、竜巻にねじられてしまいます。その後力の波長が乱れて決着は伸びてしまいますが、妹吹雪と少年タレオ、他のヒーローたちを救出しながら戦わなければならないという状況でなければ、神のごとき何かの力プラスオロチプラスサイコスよりも竜巻の方が力は上であると考えられます。なおサイコスと合体したオロチは心臓部が血を取り込んで再生している最中で弱っていたと考えることができます。しかし一方で、合体するときにサイコスに、オロチお前いつの間にこんな力を、と言わせており、サイコスが把握していたオロチの力よりも強大な力をすでに回復させていたとも考えられます。これらをどう理解すればよいか難しいですが、個人的には175話176話の戦闘の描写から、サイコスオロチはオロチの強さを十分受け継ぐことができているのではないかと感じています。またオロチの精神も受け継いでいるサイコスオロチが177話で竜巻にこの化け物と恐れを抱いていることから、竜巻はオロチも十分に超えているのではないかと解釈しています。いずれにせよ竜巻は強すぎますね。その強さは埼玉と謎に包まれたブラストを別にすると、実力を見せたヒーローたちの中では頭一つ抜けてトップの位置にいるのではないでしょうか。いざという時に誰かが助けてくれると思ってはいけないと自分には厳しいルールを課しながらも、仲間が本当にピンチの時はそのルールに反して手を貸している竜巻は、強さと優しさを兼ね備えた S 級2位にふさわしいヒーローなのではないでしょうか。いつも楽しませてくれるこの作品に感謝したいと思います。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。